とそれぞれから流れるんですね。波が出なくてこれぐるぐる回るからですね、よく洗濯機と皆さん呼ぶんですけれども、あの洗濯機の中の水が流れてるわけですけど、これはあの表面の波だけが回ってるから中の水が流れてますので。